鉄板トレジャーキーワードこちらです。松本隆、フォークの重鎮吉田拓郎に監禁されたことがある。監禁ただならぬ、あのね、真相は要するに吉田拓郎が松本と本気で、2枚組のアルバム作りたいと、でローリングサーティっていうアルバム作ったんですけど、その時にね、拓郎が言ったのは、伊豆の方にスタジオとあと近くにあのホテル取ったから、松本はそこで、詩を書いてくれ、で俺はそれに曲つけて、レコーディングするからっつって、一曲もできてないのにレコーディング入っちゃった。ありえないでしょ。どのくらいとかってあったんですか。大体 2週間ぐらいだと思うんだけど、まあ監禁ですよ、で1日に5つとか6つ書いたと思う。外は白い雪の夜帯でしょ、名詞名曲でしょ、あれ僕2時間ぐらいで詩書いて、そうだったの、彼はギター持ってさ、で詩できたとか言って見ながらさ、でいきなりね、カセットを置いて、録音ボタンを押したんだよ、できたばっかの詩だよ、初めて見たもの、初めて見た、で歌い出して、でサビ前で一回止めたの、ですげえなと思う、僕は思って見てて、でサビからもう一回録音ボタンを押してサビ歌って、松本できたっつって、ワンコーラスで、まあね、あとは繰り返せるから、そうやってできたの。だから3分ですよ。だからそのぐらい、だから人間の才能って爆発するとなんかできるんですね。いろんな苦労があるんだね。ありますね。苦労がありながらの50周年。